中に万一救急車の要請が必要となった場合はお近くのかもしれません。救急車の到着を早めるには進入経路や停車場所を的確に伝えることが大切です。直接119番通報されますと救急車の到着が遅れることにつながりかねません。救急車の要請は最寄りの係員の薬による被害が発生しています。お席を離れる際、お荷物の置かれたまま座席を立たれませんようお願いいたします。貴重品などの手荷物は目の届くところに各自大切にお持ちくださいませ。また、安全快適に野球を観戦していただきたいのです。これ以上の際には、公共交通機関をご利用くださいませ。